はい、こちらがですね、福島県の桧原湖のね、湖畔にある猫間温泉の裏磐梯レイクリゾートホテルです。昔はね、裏磐梯猫間ホテルだった時代もあるんですけれども、今はね、裏磐梯レイクリゾートホテルでございます。で、本館が五色の森っていう建物で、奥に、迎賓館、猫間離宮というですね、ちょっとラグジュアリーな館もあるんですけれども、今回は、こちらの五色の森の旅トレをねしたいと思います。非常にね、広いんですけど分かりやすいホテルですね。真ん中にボンって大きな建物があって、その両サイド V の字に客室があるって感じで、右側に裏磐梯カフェがあります。で、左側がフロントで、その奥に売店があります。売店がね、めっちゃおしゃれなんですよ。なんかマルシェって感じ。なんかね、グランフロントの下にありそうな感じの、めっちゃおしゃれなんですよ。で、売店の奥がちょっとね、分かりづらいんですけど、あ、これすごいね、ワインがいっぱい、スキーのレンタル。ここにね、アートギャラリーが、ちょっと分かりづらいんですけど、アートギャラリーがあります。で、さらに奥ですね、右側に自販機。ちょっと自販機はね、高めかな、ものによっては190円とか190円、麦茶は安いね、150円で。ここにね、喫煙室があります。で、ここの喫煙室か、もしくは外ですね、玄関出て左側のところにもなんかね、灰皿がありました。で、トイレで、この奥がそのね、もう一つの、猫間離宮、迎賓館猫間離宮のフロントに通じてます。はい、ということでちょっと戻りましょうか。はい、玄関までね、戻ってきまして、で、エスカレーターでね、2階に上がって3階まで、ね、エスカレーターで行けますね。で、このホテルはね、グランベルホテルのグループで、京都のグランベルに1回泊まったことありますけど、すごいね、おしゃれ、めっちゃおしゃれなんですよね。祇園のね、ど真ん中にあるんですけど、大浴場もあってね、おすすめですね。動画も出してるんで、よかったら見てください。で、もうね、玄関入ってストーンってもう真っすぐ来たら、もうここがお風呂、めっちゃ分かりやすい。ちなみにこのね、のれんの中に、内側に自販機がね、あります。アルコールをモルツ500円、ちょっとええ値しますね。とハーゲンダッツ、あとね、ソフトドリンクも向こうより種類が多い、こんな感じ。で、このね、中央にお風呂があって、その両サイドにエレベーターが、ね、あります。こっちのエレベーターが B のエレベーターで2機あって、こっちにね、もう2機エレベーターがあって、こっちはね、 A のエレベーターです。だからね、真ん中ここ中心にして、なんか V の字みたいになってるんですよね。V の字になってて、こっち A、こっち B って感じ。で、この奥がバイキング会長です。桧原ダイニングっていうね、バイキング会場。夜も朝もこちらです。はい、こちらがね、バイキング会場の桧原ダイニングです。自分で作るお寿司コーナーも美味しそう。
はい、こちらね、2階にね、上がってきたところです。ここ2階にはね、宴会場、大宴会場ゴールデンと中宴会場のスカーレットっていうね、会場があるようです。はい、今ね、ここ3階で、こっちが B のエレベーター2機あって、右に行くとメインダイニングメープルとかですね、客室があって、なんかここね、卓球台がある。でこっちにプレイスポットっていう部屋があって、ビリヤードとか卓球、ダーツって書いてますね。卓球はこれのことだと思いますけど。でトイレ、卓球台、あと桃源っていうね、宴会場があります。でこっちがね、 A のエレベーター2機で、私の部屋が 379N の379で、夕食券はね、夕食券ないって言ってたんですけど、時間券だけお渡ししますって言ってたけど、これ結局食券ですよね食券なしとか言ってたけど。でここになんかね、コインランドリーと、あと謎のフリースペース、これはなんかね、向こう逆側にもありました。で横に長いね、作りなんで、ちょっとエレベーターから部屋が遠いお客様からはね、ちょっと嫌味を言われそうな感じ。しかもなんか右と左行く方向間違えたら激怒する感じですよね。これ気をつけてください。私よく間違えるんですよ。 N379、食券なしで鍵対応とか言ってたけど、結局時間券持ってきてくださいって言ったら、これが食券のことやんけって感じ。しかも配ってる時、食券こちらですとか言ってたしじゃあ食券あるやんけって感じ。あ、ここですね、379で、これなんや、これなんやろ、これ昔カードキーやったのかな。で左に回しながら開けるという感じですね。はい、で非常口が両サイドということです。こんな感じ。あ、和室なんやね。でなんかね、こっちにクローゼットかな、あ、なんか4人セットがデフォルトみたいで、スリッパと、あと温泉行くカゴがあって、カゴにはね、スリッパキープくんっていう、このスリッパにこうね、番号をつけて間違えないようにっていう蓋がねついてます。なかなかナイスアイディア、嬉しいですね。こういった大きな温泉セット入れがあると。でいっぱいなんか扉がある。こっちがクローゼットか。電気あんのかな、電気どっかにあんのかな。で消臭スプレーと、あと金庫ですね。なんか電気これかな、ちゃうか、ちゃうな。でまた同じような扉があって、これは、あ、ここに冷蔵庫があるんや。冷蔵庫なんかカツカツやなで、湯沸かし器、お茶、湯飲み、グラス、なんかカツカツやな。はい、でこっちが客室、こちらがこっちかで、空調のコントロールですね。あれ、あ、これか。はい、和室ですね。で、ちょっと奥見てみましょうか。外はこんな感じ。はい、4人部屋なのかな、これ。けどタオルは1個だね。はい、バスタオルとボディタオル。けど浴衣は4つあるなどういうあれなの。はい、で
ごま味噌せんべいは2枚ある。何名設定っていうか、でも1人って分かってるはずやね。布団が1個やから。で、こちらがテレビ。で、ちょっと値段じゃないわ。年代を感じるコントロールパネル。そして年代を感じるこの常備灯。すげえな、これ。延長コードがあります。まあ、コンセントね、ここにあるんで。まあ、枕元っていうか近いんでいいですね。で、ティッシュ。あ、ここにも延長コードが。延長コードがいっぱいあるな。はい。で、押し入れ。いいよ。これは関係ないね。はい。ちょっとトイレ、バスルーム見てみましょうか。はい、じゃあバスルーム見ていきます。あ、セパレートなんですね、これ。で、これが洗面所。こちらに、コットンじゃないね。綿棒とヒゲ剃りと歯ブラシとシャワーキャップ、ヘアブラシがあります。で、コップ。で、ドライヤーが、すごい、ドライヤーが、これすごいな。ドライヤーが固定式なんで、ちょっとね、使いにくいかもしれませんね。特に女性の方は。で、トイレはシャワートイレ。で、嬉しい、セパレート式っていうことで、まあ、あんまりね、部屋のお風呂入る人少ないと思いますけど。お、でかでか、もったいない、なんか、シャワーヘッドこんな感じ。すごい立派、めっちゃ広い。これ、家族連れの人とかね、いいかもしれないですね。めっちゃ広い。小さいお子さん連れとかね、いいですね。でかっ。こちらがバスルームね。はい、ということで、こちらがですね、裏磐梯レイクリゾートさんの本館ですね、五色の森の和室のね、お部屋でございました。